石川博隆です。公明党の石川博隆でございます。本日は質問の機会をいただきまして大変にありがとうございます。時間もございませんので早速質問に入らせていただきます。まずはじめに携帯電話の料金の引き下げについてお伺いをしたいと思います。菅総理ご自身従来より推進されてきたテーマであり、総理ご就任とともに一層力を入れていただいていることに感謝を申し上げたいというふうに思います。携帯電話は今や国民の生活必需品であり、社会経済活動を支える重要なインフラであるともいうふうに言えると思います。本来料金の引き下げというものは事業者間の活発な競争によって実現するものでございますけれども、携帯電話事業におきましては膨大な多額な設備投資を必要といたしますので、新規参入はなかなか容易でなく競争が生まれにくい、また寡占市場になりやすい、そういう特性がございます。そんな市場におきまして料金の引き下げを図るには供給側ではなく利用者間、つまり消費者側での選択の自由を広げること、これが重要なテーマだというふうに思っております。その利用者の自由な乗り換えを阻害する要因として挙げられる点を一つ一つ解決をしていくことが何よりも重要かと思います。現在利用者が乗り換えを躊躇する要因として指摘されますのが電話番号の持ち運び、モバイルナンバーポータビリティ MNP の手数料が3000円かかること、また乗り換えてもメール、キャリアメールの持ち運びができないこと、こうしたことが指摘されているところでございます。先般公明党は竹内政調会長らとともに竹田総務大臣の大臣室を訪問させていただいて、これらの点の改善を申し入れさせていただきました。真摯に受け止めていただいて、総務省としてアクションプランとしておまとめいただいたこと、感謝を申し上げたいと思います。この度のアクションプランに私どもの主張をどのように反映されたのか、竹田大臣からご説明いただけたらと思います。竹田総務大臣。先般からわざわざご足労いただきまして、緊急提言を賜りましたこと、力強いご指摘をいただきましたことにまずは感謝を申し上げたいと存じます。やはり技術的にもそして信頼性も含めて事業者が自由に参画できるモバイルマーケットを作ること、また囲い込みを撤廃しユーザーが自らの意思で自由にですね、選択できる合理的な選択をできる環境を作ること、これが料金の低廉化につながっていくと我々は思っております。で、先生ご指摘のように番号持ち運び、これに今まで3000円を取られておりました。こういった障害は撤廃していかなくてはなりません。原則これを無料にいたしました。またキャリアメールの持ち運びに関しましてもしっかりと先般のアクションプランの方に明記をさせていただきました。またこの制度整備のためのガイドライン改正案を今月3日に意見募集を開始したところであります。このアクションプランを着実に実施することにより利用者にとって、これはいつも総理の方からも我々は指示を受けているんですけれども、とにかくユーザーにとって分かりやすく納得のいく制度を追求してくれと、こういう指示も受けています。このことをしっかりと責任を果たしていきたいと思っております。委員長。石川博隆君。はい、ありがとうございます。また利用者の乗り換えを阻害する要因として、同じ端末で複数の事業者に乗り換えできるようにしていくことが大事でございますが、携帯の端末を特定の通信事業者の SIM カードでしか使えないようにしている、いわゆる SIM ロックという制度が、これが利用者の乗り換えを阻害しているわけでございます。昨年11月にはガイドラインを改正していただいて、この SIM ロック原則解除ということを義務付けていただいたわけでございますが、しかし実際に携帯電話端末を販売する店頭では端末引き渡しの際に購入する利用者の方が自らSIM ロックを解除してくださいというふうに申請しなければ解除されない場合が非常に多いという点がございます。私から総務省に指摘をさせていただきまして、今回のアクションプランにも盛り込んでいただきましたけれども、こうした不要な SIM ロックは確実に解除されるよう取り組んでいただきたいと思いますが、総務大臣いかがでございましょうか。竹田総務大臣。利用者が事業者を乗り換えやすくするシステムというものを構築していかなくてはなりません。SIM ロック解除、端末購入時の SIM ロック解除、これを原則義務化を実現をさせていただきました。先生常にご指摘でありましたけれども、わざわざ申し出をしなければそうしたことができないのかと、
まあ、こういうご指摘も強くありまして、我々としてもやはりこの解除手続きについては委員が本当に問題意識をお持ちであるとおり、アクションプランにこのことははっきりと明記をさせていただいたわけであります。我々はアクションプランに基づいて速やかに検討の場を設けて、この SIM ロック解除のさらなる推進に向けた具体的な検討を進めていきたいと、このように考えております。石川博隆君。はい、ぜひともよろしくお願いします。今 SIM ロック解除を推進していただくことで、まあ、SIM カードを差し替えていくということで事業者を乗り換えることが同じ端末でもできるわけですが、海外では特に西側の欧米諸国では多くの国で、まあ、物理的に SIM カードを新しく購入したり、あるいはそれを差し替えずともオンラインで携帯事業者を乗り換えることができる、通信事業者を選択ができる、まあ、eSIM という呼ばれるサービスが普及をしております。まあ、残念ながら日本ではまだほとんど導入されていないという状況でございまして、今回のアクションプランの中で来年の夏までにガイドラインを策定するとしていただいたことを高く評価をしたいと思います。しかし総務大臣、まあ、来年の夏までというふうに言われますと、明年の東京オリンピック、パラリンピックに果たして間に合うのかということが懸念されるわけでございます。来日される外国人の方が本来であれば日本に来る前に、自国の場所で、オンラインで日本の通信事業者に乗り換えようと思っても乗り換えられない。そうすると成田に到着にされた外国人の方が携帯ショップに行列を作って並んで SIM カードをわざわざ購入して差し替えないといけない、まあ、そういったことが発生してしまうわけでございます。ぜひとも検討を加速化していただいてですね、来年の夏と言わずに実施時期の前倒しを図るべきかと思いますけれども、いかがでしょうか。武田総務大臣。全くご指摘のとおりだと思います。国内利用者はもとより海外からの来日された観光客、またオリンピックで来られる方がしっかりと簡易的にこうした手続きができるシステムを導入することが、やはり国際社会の中の日本の大きな役割ではないかと、このように思っています。先生ご指摘のように、来年夏までということはやはり遅すぎると私自身も考えております。少し前倒しさせていただきまして、来年春までにこのシステムをしっかりとしたものにしていきたいと思いますので、ご協力をお願いいたします。委員長。石川博隆君。大臣から来年の春までということをご明言いただいたこと、感謝を申し上げたいと思います。我々としても後押しをさせていただきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。続きまして、バリアフリーについてお伺いをさせていただきたいというふうに思います。まあ、前回の東京オリンピックは日本の行動経済成長、これを大きく進める、まあ、契機となったわけでございますが、来年の東京オリンピック・パラリンピック大会は我が国において誰一人取り残さない社会を構築する、そしてバリアフリー大国としていく、まあ、そういう契機にしていくべきではないかと考えております。赤羽国土交通大臣は大臣ご就任後、バリアフリー法の改正など精力的に取り組んできていただいているところでございますが、特にこの度大変嬉しいニュースとして、車椅子当事者の皆様の長年の悲願でありました新幹線における車椅子用フリースペースの大幅な拡充が図られたところでございます。まずこの点、赤羽大臣からご説明をいただければ幸いでございます。赤羽国土交通大臣。ご質問ありがとうございます。新幹線のバリアフリー化というのはもう長年の懸案でございまして、なかなか前に進みませんでしたが、東京オリンピック・パラリンピック大会はですね、真の共生社会を実現するというのがレガシーなので、私個人としても何としても来年の夏までに間に合わせなければいけないということで取り組んでまいりました。昨年12月にですね、障害者団体の皆様、また JR 各社の社長から検討会を設置しまして、抜本的な改善対策を検討しまして、その一定の成果をいただきましたので、この10月30日に省令を改正して、明年7月1日施行でですね、車椅子の用のフリースペースの設置を義務付けする、新車については義務付けをするということになったわけでございます。例えば東海道新幹線を走行する N700-1000 では、新たに6席分の車椅子用のフリースペースの設置が義務付けとなります。これは世界最高水準でありまして、参加された障害者団体の皆様から幾度にこの100点満点の出来だというふうに評価もいただいております。また既存の車両につきましても、これなかなか工事が大変なんですが、施工日以降はですね、努力義務が課せられることになりますので、この鉄道事業者の計画的に改修が進むようにしっかりとフォローしていかなければいけないと思っております。いずれにいたしましても、東京オリンピック・パラリンピック競技大会の開催に向けて、
世界最高水準のバリアフリー環境を有する高速鉄道を必ず実現すべく省を挙げて取り組んでまいりたいと思います。石川博隆君。はい、ありがとうございます。これまで、車椅子当事者の方々、ご友人と一緒に新幹線で旅行することができない、そうしたことを数多く私も、ご意見ご要望いただいてまいりました。大きく前進したこと、高く評価をしたいというふうに思っております。また、公明党は全国各地の地方議員とも連携をいたしまして、各地の鉄道駅、またバスターミナル、こうしたバリアフリー化も積極的に推進してまいりました。今では1日あたり平均利用者数3000人以上の鉄軌道駅については、90% 以上で段差の解消、バリアフリーが解消できたところでございます。関係者のご尽力に感謝を申し上げたいと思います。これからは地方におけるバリアフリーを一層進めていく必要がございます。現在、次期整備目標に向けて、平均利用者数2000人以上の駅を加えることが検討されておりまして、地方のバリアフリーを進める上で歓迎をしたいというふうに思いますが、問題は、検討会から発表された中間報告では、この2000人以上の駅については、地方自治体が策定する基本構想に位置づけることが要件とされているところでございます。この基本構想の策定というのは、自治体にとってなかなか容易でないという現実があります。現在作成済みの地方自治体は全国でわずか300強、国交省の調査によれば、全国の4分の3の自治体が、この基本構想の作成する担当部署がそもそもない、また作成予定がないと答えた自治体が、全国1700の自治体の中で1293と、そういった状況でございます。この基本構想の策定をこれまで以上に支援しなければ、地方のバリアフリー化は進まないというふうに考えますけれども、大臣のご所見をいただきたいと思います。赤羽国土交通大臣。交通バリアフリー法制定から20年の年月の中でですね、鉄道駅のバリアフリーは今ご紹介いただきましたように3000名以上の利用者のところは9割以上、実現したと、バリアフリー化が当たり前の世の中になりつつあるというふうに私は思っておりますが、他方でですね、今言われたように基本構想の中で位置づけなければいけないという義務は弾くわけじゃございませんで、面的なバリアフリーを進めたいという思いでこうしたことを条件にさせてもらいました。このことを入れることによってですね、全国の地方自治体、なかなか専門家がいないとかいろいろご要望もいただいておりますので、そこには役所としてしっかりと応援をしながら、駅を中心としたバリアフリーのまちづくりが、真のまちづくりが進むような感じでしっかりと進めていきたいと思いますし、3000名以上のものも条件を緩めてですね、駅という駅は地方であろうともすべてバリアフリーは進めていくという強い決意のもとで取り組んでまいりたいとこう決意をしております。委員長、石川博隆君。ぜひよろしくお願いいたします。我々といたしましても引き続き全国の公明党地方議員と連携しながら取り組んでまいりたいと決意をしているところでございます。続きまして、雇用調整助成金による在籍出向支援について田村大臣に伺いたいと思います。新型コロナウイルスの影響で、先日アナホールディングスが今年度の業績予想として過去最大の5100億円の赤字見通しを表明するなど、公共交通事業者、観光産業、外食産業などかつてない打撃を受けております。今こうした業界では在籍出向、つまり従業員の方を単に休業させるのではなくて、一時的に他の企業、業績が好調な企業へ出向させて雇用の維持を図る動きが多く見られております。従業員の方々にとってみれば単に休業するよりもご本人のモチベーションも維持できますし、キャリアアップにもつながる、また社会全体の経済活性化にとっても、また雇用調整の観点からも望ましいのではないかというふうに思います。今雇用調整助成金、多くの企業が休業手当の支払いに活用されていますが、残念ながらこの在籍出向を補助する仕組みはほとんど活用されていないという現状がございます。厳しい経営環境にある出向元に負担が残ってしまうこと、また手続きが煩雑であること、日額上限が引き上げられていないこと、また出向先とのマッチングがそもそも難しいこと、さまざま課題がございますが、ぜひとも田村大臣、この雇用調整助成金をはじめですね、在籍出向の支援拡充していただきたいと思いますが、いかがでしょうか。田村厚生労働大臣。雇用調整助成金、大変ご活用いただいているわけでありますが、委員おっしゃられますとおり、その休業、もしくは教育訓練等々だけではですね、やっぱりモチベーション、働く方々のモチベーションも長くなってまいりますと落ちてくるわけでありまして、そういう意味では在籍出向という一つの方向があるわけであります。雇用金、在籍出向の方もですね、対応させていただくようになっております。で、今まではですね、3ヶ月以上が助成対象であったわけでありまして、これをコロナ禍で1ヶ月以上という形で緩和をさせていただきました。ただ、言われます通りですね、
あの女性率が中小企業は3分の2、大企業2分の1という形でございます。あのそのような意味で、まあ、あのそれでも例年に比べてご利用はいただいていると思いますけれども、あのこれに対して、しっかりと、まあ、雇調金の在り方ということ、これは厚生労働省としてもですね、この出向という形も含めて検討していかなきゃならんと思っております。合わせてあのマッチングの問題がございましたが、先ほど来話が出ております、公益財団法人の産業雇用安定センター、これがですね、あのこの機関がこのマッチングもやっていただいておりまして、このような産後センター等々も利用させていただきながらですね、しっかりマッチングが強化できるよう、その支援等々も我々考えていかなければならないというふうに考えております。委員長、石川博隆君。はい、あの今年末までとなっております雇用調整助成金の特例制度、この延長についてもあのご要望させていただいているところでございますが、合わせて、ぜひあの精力的なご検討をお願いできればというふうに思います。続きまして、あの大阪・関西万博についてお伺いをさせていただきたいと思います。2025年大阪・関西万博が開催をされる予定でございます。私はあの府省等の万博推進本部の事務局長を務めさせていただいておりますけれども、命輝く未来社会のデザイン、まさにあのポストコロナの新しい社会像を全世界に誇示する、提示する絶好の機会としていかなければならないと決意をしているところでございます。菅内閣では大変ありがたいことに、今回万博担当大臣を新設をあのしていただきました。就任された井上大臣、あの本当におめでとうございます。早速就任直後から毎週のように大阪関西に足を運んでいただいており、感謝を申し上げたいと思います。まずは井上大臣からこの大阪関西万博の現在の準備状況、また開催まであと4年半となってまいりましたけれども、今後の課題についてご説明をお願いしたいというふうに思います。井上国務大臣。まずは石川委員には大阪、地元大阪選出ということ、また事務局長としてもこの大阪・関西万博に対して多大なるご支援をいただいていることに感謝を申し上げるとともに、まあ、今後のご支援もどうぞよろしくお願いをいたします。おっしゃるようにこの度菅新内閣におきまして国際博覧会担当大臣を新設するとともに大阪・関西万博の円滑な準備及び運営に関する総合調整を行う国際博覧会推進本部を設置するなど、政府としての推進体制を整えたところです。私自身、大臣就任以来、まず地元である大阪、そして大阪以外の関西地域を訪問し、地元の皆様との意見交換やインフラ整備状況など、現地の視察を重ねてまいりました。会場となる夢洲およびその周辺では、インフラ整備やパビリオン建設などの円滑な工事の遂行が必要となります。また、大阪・関西だけでなく、日本全国の機運醸成と企業の積極的な参画を促すことも重要です。加えて、ドバイ万博が1年延期しており、続く大阪・関西万博までの期間が短くなっているため、参加国の準備に支障が出ないようにすることも課題と認識しています。このような課題も踏まえつつ、今後、政府による基本方針の策定、博覧会国際事務局 BIE 総会における登録承認、登録承認後の各国への参加調整活動など、取り組みを着実に進め、オールジャパン体制でしっかり準備に取り組んでまいります。委員長。石川博隆君。ぜひよろしくお願いします。あの井上大臣には今後、現場のさまざまなご要望もあの届けさせていただきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。この新型コロナウイルスの影響は万博の準備にもさまざまな影響を与えております。今井上大臣からもご説明があったとおり、今年のドバイ万博1年延期となっておりまして、本来であれば、次の万博の世界に PR する絶好の機会であったわけでございますが、これができなくなっております。また BIE 総会における登録申請の承認も今年6月を予定しておりましたけれども、これが今年の年末に延期をされているという状況にあります。こうした遅れを取り戻すために一層のスピード感を持って取り組んでいかなければなりませんし、またあのコロナの影響で経済界も大変疲弊しておりますので、こうした経済界への配慕というものも必要になってまいります。淀川左岸線事業の前倒し、地下鉄中央線の延伸など、インフラ整備など、政府には積極的な支援を行っていただきたいと考えておりますが、万博の成功に向けて、菅総理のご決意をいただきたいと思います。菅内閣総理大臣。2025年の
大阪、関西万博の成功には、ご指摘のとおり、会場へのアクセスを改善するインフラ整備や、未来社会の実験場を実現するための規制緩和が重要であると認識しています。地元の意見を聞きながら、適切に施策を講じてまいりたいと思います。この万博は、コロナ禍を乗り越えた先の新たな時代に向けた国家プロジェクトであると認識しています。万博のテーマである命輝く未来社会のデザインのもとに、健康、医療をはじめ、カーボンニュートラルやデジタル化という政権の方向性も体現し、日本の魅力を世界に発信する絶好の機会とすべく、政府一丸となって取り組んでいきたいと思います。委員長、石川博隆君。ぜひよろしくお願いいたします。最後のテーマとして、核軍縮・不拡散についてお伺いをしたいと思います。本年は NPT 核兵器不拡散条約発効50周年の節目の年でございます。我が国は唯一の核戦争被爆国として非核三原則を堅持し、国際条理におけるさまざまな核軍縮核廃絶への取り組みも進めてまいりました。菅政権として今後核兵器のない世界の実現に向けて、今後具体的にどのように取り組むのか、総理のご所見をいただきたいと思います。菅内閣総理大臣。我が国は世界唯一の戦争被爆国として、核兵器のない世界の実現に向けた国際社会の取り組みをリードする使命を有しており、これは我が国の確固たる方針であります。また政府として、核軍縮の進展に向け、これまでも立場の異なる国々の橋渡しに努め、相互の関与や対話、共通の基盤の形成に向けた努力を粘り強く促しをしてきており、今後も国際的な議論に積極的に貢献をしていきたいと思います。石川博隆君。今年50周年を迎えます NPT、 5年ごとに運用検討会議が開催をされております。前回2015年の運用検討会議では、中東地域の記述をめぐって紛糾いたしまして、成果文書が採択できないという事態に陥って、この NPT 体制に深刻な影が落とされました。これまで歴史上2回続けてこの運用検討会議で成果文書が採択できなかったことはありません。次回の検討会議、本来今年の予定でしたけれども、今伸びておりますが、何としても結果を出すことが必要でございます。茂木外務大臣、いかに取り組むかご説明をいただきたいと思います。茂木外務大臣。今年発効50年を迎えた NPT は、国際的な核軍縮拡散体制の基礎でありまして、我が国は NPT 体制の維持、今強化を重視をいたしております。来年開催予定のですね、NPT 運用、検討会議に向けた機運を高めていくということが重要でありまして、具体的にいくつかのことを進めております。まず、我が国はですね、毎年国連総会において核廃絶に向けた決議を提出しておりまして、今年もおととい、11月のですね、4日に国連総会第一委員会におきまして、核兵器国の英米を含むさまざまな立場の国々の支持を得て、採択がされたところであります。第2に、昨年10月、我が国が主催いたします核軍縮のための賢人会議の議論の総括として議長レポートが提出をされまして、今年の3月には1.5トラックの会合も開催をいたしました。そしてもう一つ、昨年11月のですね、G20 愛知名古屋外相会合の際にですね、軍縮不拡散イニシアティブ NPDI でありますが、の12カ国の外相会合を開催いたしまして、 NPT 運用検討会議に向けた決意を表明する外相共同声明発出をしたところであります。今年開催できずに、おそらく来年ということになるんだと思いますが、第10回の NPT 運用検討会議は意義ある成果を出さなければいけないと考えておりまして、それに向け国際的な議論に日本として積極的に貢献していきたいと考えております。石川博隆君。
アメリカとロシアの間でのいわゆる新スタート延長に向けた交渉についても世界中が注目をしております。こうした核保有国間での核軍縮の取り組みというのは何よりも重要であるというふうに思っております。有効期限が明年2月に迫る中で交渉が続けられているわけでございますが、昨年残念ながらアメリカとロシアの間の INF 中距離核戦力全廃条約が失効しましたので、この新スタートが今や残された唯一の核兵器の軍備管理条約とも言える状況でございます。我が国としても重大な関心を持って対応していただきたい、対応する必要があると考えております。さらにはアメリカ、ロシアのみならず中国を含む主要核保有国を巻き込んでの核軍備管理の枠組みが構築されていくことが何よりも重要でございます。国際の平和と安全のために極めて重要なこの点、先般 ARF の閣僚会合で茂木外務大臣から指摘をしていただいたこと、評価を申し上げたいと思います。今後も継続して取り組んでいただきたいと思いますが、外務大臣いかがでしょうか。茂木外務大臣。まず新スタートでありますが、我が国はこれまでも米ロによります新スタートの引き続きの履行およびさらなる核兵器削減に向けた対話の継続を求めてきているところであります。同時にですね、軍備管理、軍縮には石川委員ご指摘のようにですね、米ロだけではなくて、軍備管理の枠組み、これを広げていく必要があると、こういう議論もありまして、米国も米ロを超えたより広範な国家、より広範な兵器システムを含む幅広い軍備管理の重要性を指摘しているところであります。我が国としても、中国側ともさまざまなレベルでやり取りを行ってきておりまして、自分も7月だったと思いますが、日中の外相電話会談を含めて、累次の機会に本件について、中国側に議論を提起いたしましたし、またご指摘いただきました9月のですね、ARF の閣僚会議においても、自分から中国が核兵器国家として、また国際社会の重要なプレイヤーとしての責任を果たして、米中2国間で軍備管理に関する対応を行うことを、関係国とともに後押しをしていきたい、その旨の発言をさせていただいたところであります。こうした取り組みを含めて、新たな軍備管理の枠組みの構築に関し、米国と連携しつつ、関係国への働きかけ、これをさらに続けていきたいと思っております。石川博隆君。核兵器禁止条約、これを批准した国と地域がついに必要な国地域の50カ国を達成をいたしまして、明年1月の発効が確定をいたしました。我が国の被爆者の長年の声が初めて国際的な法規範として結実したものでございまして、核廃絶を掲げ、また市民社会の皆様とも連携して運動してきた我が党としても、このことを歓迎評価したいと思います。菅総理もこの核兵器禁止条約、条約が目指す核廃絶のゴールは共有をしているというふうに述べられているところでございます。一方で、真に核兵器のない世界を実現するためには、核保有国、核兵器国を巻き込んで進めていく必要がございますし、また我が国は北朝鮮の核開発問題など厳しい安全保障環境下にあることから、我が国は直接この条約には参加していないところでございます。公明党としては、締約国会合へのオブザーバー参加を提案させていただいているところでございまして、この点は今後も強く求めてまいりたいというふうに思います。今最も懸念されることは、この核禁条約、核兵器禁止条約が発効することで、非保有国とそして保有国の対立と分断が一層深まること、これを何としても避けなければならないというふうに思います。我が国が核兵器禁止条約締約国と核保有国の間の橋渡し役を果たすこと、また核兵器禁止条約締約国の対話を一層強化していくこと、このことにより保有国との対立や分断が深まることを避けることができる、その重大な使命を担っているのが唯一の戦争被爆国である我が国であるというふうに考えております。この点について茂木外務大臣のご所見をいただきたいと思います。茂木外務大臣。総理からも明確に答弁させていただいておりますようにですね、我が国は唯一の戦争被爆国として核兵器のない世界の実現に向けた国際社会の取り組みをリードする使命を有しておりまして、これは我が国の確固たる方針であります。先日ですね、公明党山口代表、そして石川委員の方からも申し出提言をいただきまして、大変重く受け止めているところであります。政府としても核兵器禁止条約によって核兵器国と非核兵器国の
分断がかえって深まってしまう、こういったことはどうしても避けなければならないと思っておりまして、立場のこの異なる国々の橋渡し、これを担うこと、極めて重要だと考えておりまして、核兵器禁止条約を支持する国との対話、これも重要だと考えております。それを含めて引き続き核軍縮の進展に向けた国際的な議論に積極的に貢献していきたいと考えております。石川博隆君。ありがとうございます。今日は初めて外務大臣からこの核禁条約の発効によって保有国と非保有国の対立と分断が深まることは避けなければならない、また締約国との対話を一層進めてまいりたい、そういったご答弁をいただいたこと、感謝を申し上げたいと思います。1月が発効でございますので、それまでに我々もしっかりアイデアを出してまいりたいと思いますが、こうした対話をしっかり進めれる環境を共に築いていければというふうに思っております。我が国はこうした保有国と非保有国の橋渡しを担うさまざまな取り組みを行ってまいりました。2017年からは賢人会議を、また本年3月には 1.5 トラック会合を立ち上げて、各国間の相互理解に重要な役割を果たしてきたところでございます。今年はまだ開催できておりませんけれども、引き続き継続する必要があると思いますが、最後に茂木大臣、ご所見をお願いします。茂木外務大臣。ぜひ継続したいと、そのように考えております。以上で終わります。ありがとうございました。